平和な世界、父と母が強く願っていた世界に娘ルイは生きている。カムカムエヴリバディ第20週、1993年から1994年のお話が終わり、第21週、1994年から2001年のお話が始まります。ミノルがルイの前に現れてくれました。見たこともなかった父、聞いたことのなかった父の声。どこの国とも自由に行き来できる。どこの国の音楽でも自由に聴ける。自由に演奏できる。ルイ、お前はそんな世界を生きとるよ。父が生きていた頃に思い描いていた世界。娘の生きる世界は父と母が強く願っていた世界。ルイの母に募る思いはさらに大きくなったようです。第21週第98話のお話は、見たことがない父の言葉が聞こえ、母と向き合うことを決心したルイ。そんなルイが木島家に帰ってくると、懐かしい歌が聞こえてきます。するとカムカム英語のテキストを手にしたひなたの姿が。テキストの表紙に書かれたヤスコという名について尋ねられたルイは、その時初めて母ヤスコとの思い出をひなたに話します。次の日、一人でディッパーマウスブルースに向かった丈一郎は、ある人物と待ち合わせを。第98話はこのようなお話になるようです。ルイは初めて母ヤスコのことを話すようですね。それは楽しかった思い出なのか、それとも思い出したくなかった辛い思い出なのか。しかしルイは覚えているはずです。ヤスコがどれほどルイを大切にしていたのか。あの雨の日、ルイは辛い経験をしたかもしれない。だけどそれまで母ヤスコがルイのことを命を削ってでも大切に育てていたことをルイは覚えているはず。一緒に芋飴やおはぎを売り、一緒にカムカムの歌を歌った。いつも一緒だった。いつも手をつないで歩いていた。いつも母は前を向いていた。そんな優しい母ヤスコをルイは忘れてはいないはず。第97話は1994年8月15日。この日は言わずもがな日本の終戦記念日ですが、カムカムの世界では49年前の出来事として描かれています。まだまだ当時の記憶を引き継げる戦争の語り部が多くご健在であったこの時代。人から人へ話すことでその当時の戦争の悲惨さを継承し、記憶を紡ぐことができたのですが、現代においてはもう77年も経過し、戦争の語り部も今ではだいぶ減ってしまいました。人から人への伝承が困難となりつつある今、私たちができることは、残された記録を読み、過去の遺品や遺物が展示されている場所へ赴き、見つめ、時には耳を傾け、想像を膨らませること。祈ることもまたその一つで、黙祷というのは短い時間でも亡くなられたたくさんの方を思うことはとても意義のあることですね。この現代でさえ、未だ世界でも争いは絶えません。昔も今も世界では人々は変わらず戦争を続けていて、なぜなのでしょうか。なぜ戦争はなくならないのでしょうか。未来の子供たちに争いのない世界を用意してあげられるよう、今の私たちに一体何ができるのか。1994年の舞台を通して、今回の朝ドラもまた100年という壮大な時代を通じて、たくさんの人々の思いや願いを私たちに伝えてくれたこと、
戦火をくぐり抜け、たくましく生き、守り抜いたお母さん、お父さんたちの強さや温かい絆。制作者、スタッフさんたちのストーリーを通じてひしひしと感じる切なる平和への願い。最終回まで残り少ない期間となり、そのどれをとってもすでに名残惜しい気持ちとともに、たくさんのことを考えさせてくれる回でした。定一さんの息子である健一さんがマスターを務めている喫茶店リッパーマウスブルース。元のお店はすでに閉店してしまったという設定でしたが、当時のお店の面影は継承され、ルイの記憶も徐々に蘇ってきたようです。そしてジャズ喫茶を後にし、母安子が参拝していた神社にやってきた娘ルイと丈一郎。折しもこの時終戦の日の正午、黙祷のサイレンが鳴る中、祈りを捧げるルイの横に、なんと軍服を着たミノルさんの姿が。お父さん、お父さんですか？とこの終戦の日が起こした奇跡の幻に戸惑いながらも尋ねるルイ。ミノルさんは静かに祈りを捧げ、どこの国とも自由に行き来できる、どこの国の音楽でも自由に聴ける、自由に演奏できる、ルイ、お前はそんな世界を生きとるよ、とミノルさんは自分の娘ルイに優しく話して、この思わぬ突然のミノル登場、ネット上でも感動の嵐が巻き起こっていました。改めてミノルさんの言葉に号泣した。無事安子に再会できますように、ミノルさん帰ってきてくれてありがとう、と回想ではなく改めてこのサプライズに感激の声が湧き上がっていました。お盆というのは一年で一度ご先祖様の霊があの世から帰ってくる大事な日。戦争でその命を散らしてしまったミノルさんも、ルイやその孫の元気な姿を見て感無量だったことでしょう。一方その頃、日向の元でも奇跡は舞い降りていました。木島家の部屋でカムカム英語のテキストを見つけた日向、古びた英語会話のテキストをパラパラとめくり、すごい時代を感じるわ、とポツリとつぶやきます。その会話内容も時代に合わせて刻々と変化しているようですね。その時窓の外から見知らぬおじいさんに声をかけられ、なんと英語講師平川忠一さんのお姿、同様の正常寺のたぬき林の曲に乗せ、番組のテーマ曲カムカムエブリバディを作詞され、戦争で生きる希望を失っていた日本国民に元気を与えてくれた平川さん。敗戦当時の安子たちに英語の楽しさを、希望の光を灯してくれました。実は1993年8月25日に91歳でお亡くなりになられていますが、英語に挫折する日向を見かね、この方もまたこの日に帰ってこられたようです。そうとは知らない日向、英語の勉強をことごとく挫折し、長続きしない自分の悩みを初対面のこの方に直球で投げかけていましたね。でもこの悩みは日向だけではなく、きっと日本人ならば誰でもぶつかってしまう壁でしょう。そんな日向の悩みにも平川さんは悠々と答えられていました。ただ急がずに、無理をしないで、自然に覚えられるだけ、一日一日と新しいことを覚えていけば、逆に言えば一朝一夕ですぐに話せるものではないということ。急いで無理をしてたくさん覚えようとしても、すぐに挫折をし、やる気や自信を失ってしまうこと、少しずつしかし着実に毎日の積み重ねが大事であることを
自然な言葉で解いていました。サイレンが鳴り終わると、ミノルさんも平川さんも元の世界へ帰ってしまい、あたりにはいつもの日常が広がっていて、なんとも切ないシーンでしたね。しかし、ルイは何かを決意したように、丈一郎に、私、アメリカに行きたい。お母さんを探しに行きたい、と宣言しました。いよいよ、ストーリーもクライマックスを迎えようとしています。おはぎの立ち花も気になりますね。もしや安子は、日本にすでに帰国しているのでしょうか。ルイとすれ違いにならなければいいのですが、無事に再会できることを心から願っています。最後までご視聴いただきありがとうございました。